はい、皆さんこんにちは。大和道スタッフの JK です。そして、はい、大和道京都の、ジョージです。ジョージです。ジョージです。はい、今回はですね、UL ハイキング研修に行ってきたジョージへのインタビュー企画になります。はい、じゃあちょっとジョージよろしくお願いします。お願いします。はい、ジョージはどちらのスタッフになりますか？大和道京都の、はい、スタッフです。京都の店の、はい、はい、店長ですか？いや、それ言っていいのかな。なんでその自信ままに言いましょうよ。はい、店長です。はい、店長です。はい。じゃあ、ですね、企画説明の方をしていきたいなと思うんですけども、まずはじめにですね、大和道ではね、UL ハイキング研修っていう制度があり、スタッフはね、ハイキングに行くことを課されてるんですよね。そうですね。はい。でね、本当にこう、足しげくみんな、研修制度を使ってですね、山に行ってるんですけども、その山に行ってきた研修での学びっていうのを、大和道ジャーナルズの記事として発表しています。はい。それをね、大和道トレイルログと言うんですけれども、今回はぜひもう読まれた方、結構ジョージの記事はすごい人気で。本当にありがとうございます。いや、面白いもん。本当に？はい。やっぱね、結構本人すごい、こう漫画のね、イラストのスキルがあって、それを自分が体験してきたことを、その漫画の形式を使って伝えてくれるんですけども、これまでも何回かあるよね。そうですね。なんか、HLC、プラクティス、あれにも参加した時のね、イラストレポとかもやったことあるんですけど。そうですよね。っていう感じで、今回もそのレポをね、漫画風で仕上げてくれているので、で、もうそれを見られた方たくさんいらっしゃるかなと思うんですけども、今回はね、YouTube ではやっぱ文章とか、その漫画の方からだけではね、感じ取れない、そのジョージのその面白さであったりとか、伝えきれない部分っていうのがあると思うので、表情とかから声とか、はい、声とかから、ね、はい、読み取ってもらえたらなと、はい、思います。はい。まあね、行く前にね、結構屋久島の相談とかもすごい受けてたので、ね、そうなんですね。もう本当助かりました。ありがとうございます。いや、とんでもないです。はい、じゃあちょっとね、まずジョージのハイキング歴を、はい、教えていただけたらなと思います。ハイキング歴は、まあ初めて10年ぐらいですね。で、まあもともとは家族で始めた感じなんですけど、前の仕事がですね、前職が休みがね、1日ぐらいしか取れなくて、連休取れなかったんで、もう基本でそう2回ぐらいしかも連休とかもう2日の連休ぐらいとか、忙しい仕事してた。あんまり言えないけどねでもまあそれで日帰りを中心にね、だからもう関西を家族で長くやってたって感じですかね。京都にね、ずっと長く住んでるから、京都の山とかは常にいろいろ行ってたって感じですかね。そうですね。もうほぼ京都、もしくは滋賀県ぐらいですね。なるほど。はい。じゃあそこからハイキング歴としては、日帰りをメインとしてたけども、何年ぐらいですか？それが10年ぐらい。10年ぐらい。10年ぐらい。なるほど。日帰りをずっとやってたのが6年、7年ぐらいで、で、ここに大和道に関わらせていただくようになって、まあちょっと、テント泊とかも経験しだしたのがこの2、3年。なるほど。はい。じゃあ、ここ2、3年で、まあ、いろいろこう、テント泊とかっていうので。ごめん。2、3年じゃないわ。はい。まあ、もう1年ぐらいか。1年ぐらい。本当にそうですね。まあ、でも、気持ちとしては2、3年してる感じは。いや、もう本当そうかもしれない。語弊がありました。まあ、でも、それぐらいな感じをさせるぐらいの、勢いで今やってるとは思うんですけども。そうですね。はい。で、今回早速聞いていきたいんですけども、どんなテーマで、どれぐらい、どこに行ってきたんですか？テーマは、まあ、大前提としてこの1年大和道に入ってからそれこそテント泊を始めて、学んだことを、まあ、この1年の集大成として、10日間10日間屋久島に行ってきたんですけど、いや贅沢やね。で、まあイラストでも書いてるんですけど、テーマとしてはもうその屋久島の大自然をもうたっぷり深いところまで味わおうという、しゃぶり尽くすってそうしゃぶり尽くす、それは言わへんのあえてねディープトレイルって名付けて行ってきました。なるほど。イラストの方でも書いてたけど、いろんなこう四方八方に海から入って海に抜けて、で海岸線歩いてもう補給し直して、また向こうに抜けてまた歩いてこう補給を、そういう予定で予定でね、あくまでも行こうとしてたっていうことで。大和道ジャーナルズ。まあでもそっから今回、まあいろんな道具とかっていうのは、
行ってきた時期がいつなんでしたっけ？行ってきたのが12月のね、半ばぐらいです。12月の半ば、ってことは、割とこう、冬装備。言っても、屋久島ってね。そうなんよね。そうなんよね。わかんないよね。そう。12月中旬、こっちの基準で言ったらもう冬始まって、まあ冬装備っていうイメージはあったんですけど、やっぱ気温とか調べるとね、20度超えてるし、どうなんだろうっていうね、情報がないんで。南の島じゃ南の島だけども、標高も結構何メートル最大で？まあ約2000ぐらい。卓中とかもね、そうですね。あると思うんですけども、冬の屋久島って実は山の方雪降る、ね。そうなんですよね。だから南に下がるのに雪も降るし、今の天候とかはすごいこうなんていうんですか、12月ぐらいっていうのは本当に向こうからすると冬になるのかまだ秋なのかっていうその辺の境目だったんですごい難しかった。年によってそれも結構変わるみたいなんですけど、僕もね 2,3 年ぐらい通ってますけど、結構こう雪今降んのみたいな。感じのこととかは味わったことあるので、なんとなくそれはすごい分かりますね。じゃあその中でどういった装備で行ってきたんですか？そうですね、基本的には調べるとね、もうその天候の変化も含めて、最終的にはマイナス5度から25度の設定です。マイナス5度から25度。結構開きある。かなり開きある。なるほど。朝晩は割と寒いっていうことを想定しつつ、日中は太陽出てたら暖かいんじゃないかっていう感じ。いや、そうじゃないんですよね。天気が僕が行こうとしてた10日間の中で調べると、冬型の天気に一気に変わる日がね、真ん中にバーンと挟まる感じだったんで、スタートはもう25度ぐらいのもう天気予報っていうのは分かってて、でも途中で天気が崩れて、もう0度まで落ちるっていうことまで分かってたんですけど、計画の中でいうとそこがちょうど 2,000 m のところに上がってるとこなんですよ。そのタイミングだと。そうだったら多分上の方はもうマイナス5度になるなっていう想定やったって感じですね。だから天気の崩れと、まあそれこそ0メーターから 2,000 m まで上がるっていう気温変化の中でそんだけを想定したっていう。なるほどですね。そうか。まあじゃあそういった中でのその装備としては、いろいろ思考を巡らしたってことですよね。もちろん。ですね。だからそれこそ集大成として考えてたので、まあ実際僕もこのマイナス5度から25度っていう登山はね、ハイキングは経験してるので、まあその中で全部道具を自分の経験値の中で集めたっていう感じです。じゃあそういったところでレイヤリングはこれで行ってきたんですか？これです。ちなみにレイヤリングはこっちですか？これですね。レイヤリングはこっちですね。こっちのレイヤリングで行ってきたって感じですよね。そうですね。ただスタートはショーツです。ショーツで行って、もう最大はもう全部服着たって感じです。なるほど。じゃあレイヤリングとしてはどんな感じで着ていったんですか？スタートはここにも今入ってるんですけど、ライト5ポケットショーツ。ライト5ポケットショーツと、BF メッシュメリノのロングスリーブ。着ていった。なるほど。だからね、25度だったらやっぱり、スリーブレスもいいとこなんですけど、でもそれ持っていくと荷物も多くなるんで、もうあえてそこはロングスリーブでいったって感じです。なるほど。自身の今のロングスリーブで行ってきたってことでしたけど、結構マイナス5度から25度だったら、そのマイナス5度になったりとかしたタイミングとかってどれぐらいだったんですか？来たのはね、これでしょ、でアルファベスト着て、その上にアルファベストジャケット、ライトアルファベストジャケット、あれ着て、UL オールウェザーのフーディー、UL オールウェザーのジャケット、フーディーにジャケットまで着た。そうなかなかしないレイヤリングよね。っていうのもね、雨風もすごかったのと、風も20メーターがもうすごい風吹いてて、でやっぱり1枚ではね、もうピタッとくっつくともう、確かにね、冷たさっていうのは伝わるんで、ちょっとでもレイヤーを入れたかったって感じです。それは結構じゃあ前想定として考えてたの？2枚使いっていうの？そう、2枚使い考えてました。だからやっぱ乾かすタイミングもないなと思ってたので、行動中に例えば1枚濡れても、次の日朝一からまた濡れたものを着るよりは、乾いたオールウェザーを着たかったっていうのが、でその間に乾かしておくっていう想定でした。いや面白いですね。結構こう TJR 選手とか、ああいったウィンドジャケットとか、そういったのを2枚重ねで着るっていう風に、聞きますね。それでこう調節するっていう風に聞くんですけども、あんまりこうね、結構ベテランな着方よね。そうやっぱりね。なるほど。じゃあそういった感じで、かなり寒いところはそういう風に切り抜けたみたいなんですけども、他になんか道具というか、今回のちょっとこう遊び道具みたいなのもあったんですか？遊び道具があってね、それはやっぱり
さっきもちょっとね計画の中で言ってましたけど、一回また C で C で降りた時に補給ができないっていう想定も考えたんですよ。っていうのは屋久島のショップ事情がいくら調べても分かんないんですよ。本当にローカルのお店は Google に載ってないものが多いんですよ。そう、島時間で。結局本当に実際行っても分かったんですけど、電話しないとやってるかやってないか分かんないよみたいな状態だったんですけど、でその時に仮に本当補給ができないと、食料の補給ができない時に釣りしちゃおうと。魚自分で取っちゃおう。なるほど。ジョージは釣りも結構しますからね。そう、釣りをするんで、ここにも装備にも入ってるんですけど、それを遊びという部分も捉えて、一応釣り道具を持って行って、万が一の時はこう魚釣って食おうと思って持ってったんですよ。なるほどね。新しいね。いや、新しいかもしれないです。結構その半島をその道中に入れるっていうのってハイキングの面白さ倍増するね。いや、倍増するんですよ本当に。めっちゃ面白いな。僕も天から釣りとかをなんか道中で入れたりとかしたことも何回かあったけど、逆にそれ目当てで行っちゃうと手に入れへん時もあるんですよ。そうまあでもね、釣りはねすごいもう慣れてるから、絶対釣れるだろうっていうところも。そうなんですよ。だから釣り人からすると、屋久島で釣りなんてもう贅沢中の贅沢なんで。そうなんや。だからずっと考えてたんですよね。軽くしないといけないなと思いつつも、屋久島行くんやったら釣りはしたいな。なるほどね。絶対後悔するなと思ってたんで、もうそのためにも結構もうすごい軽量の釣り道具を集めて、極端まで絞ってやったんですけどね。なるほどね。じゃあそういった感じで、いろいろとこう自身の、今までの経験値っていうのも踏まえて、今回の参考を組んだっていうことやったんですね。そうですね。なるほど。はい。大和道ジャーナルズ。一回ちょっと聞いてきたかったんですけど、それいろいろ入れていった中で、ベースウェイト何ぼでいったんですか？一応 4.5 で水と食料と燃料を抜いた変わらない重量は 4.5 でいったんですね。はい。なるほど。じゃあそれがここに今収まってるっていう感じですかね。ただちょっとね、実際屋久島行って初めて分かった天候の変化とか、やっぱり状況っていうのが分かったんで、ちょっと足したものもあるんですね。この辺りのスパイク、簡易スパイクみたいなものなんですけど、こんなとこはちょっと 4.5 プラスで足しました。はい。でも結構ね、いろいろ想定しつつ、冬の屋久島に行くにしてはかなりコンパクトにできたかなとは思いますけどね。その中でもちろんテント泊ですよね。小屋泊です。小屋泊です。小屋泊をメインにしてるんだ。そう、小屋泊メインです。なるほど。小屋には泊まるけどテント泊できる場所ではテント泊はしました。じゃあ今回テント泊ももちろんしつつ、友人ではない避難小屋の小屋泊をしたってことですね。そう、それをしました。ということですね。はい、ありがとうございます。じゃあ今回行ってきた中でのトラブルとかなんかありました？トラブルしかなかった。もうトラブルしかなくて、そこまで。でもなんか出会いはすごいいい感じの出会いもいろいろあったみたいですけど。そう、出会いはあったんですけど、まずやっぱりどんだけ調べてもわからない、その季節的にも、あと場所的にもやっぱり情報が少ない中で、現地のガイドされてる方にちょっと紹介いただいて、僕の友人に。で、情報をいろいろ集めたんですけど、でやっぱりそれでもね、やっぱり山に入ってみると、やっぱ天候も含めてもう想定外のことばっかりで、もう通行止めばっかりで。通行止めばっかり。通行止めばっかりになったんですよ。山の中の通行止め。そう、もうやっぱ土砂崩れっていうのもあったりとか、あとは道路がもう陥没して封鎖とか、もうそれで結局初め予定していたルートっていうのがどんどん変わったっていうのがもう一番大きなトラブルでしたね。なるほどですね。じゃあいろいろと想定していたルートとかっていうところも、言ったらうまくいかないことももちろんありつつ、だけどそこでもいろいろ現地で情報を取りながら工夫して、そうですね。行ったって感じだったんですね。そうですね。頼れるのはもう本当に携帯で取れる情報だとか天気予報だとかっていうのがほとんどだったんですけど、もうそれもやっぱり電波もなくなってっていうふうに最後なっていったら、もうあとはもう自分の勘だとか経験しかなくなったっていう、もう本当に最後は見てた一つのところにもずっとこう居続けないといけないぐらいのレベル
やったんじゃないかなみたいな。いやもうそんな感じでしたね。もう完全に天気にもう阻まれて、で今言ってたエスケープルートも狩猟で一時封鎖されてたり、戻っても2日かかるみたいな距離やったりとか、でも行かないといけないっていう中でもうやっぱりそういう情報が大切で、だからもう同じ場所にずっと停泊みたいなことも多かったですね。なるほどですね。そういった中での考えて思考を巡らして頼れるの自分しかいない、電波もあまり入らないってなってきたりとかした時に工夫であったりとか、そういったものやっぱ生まれてきました？そうですね。なんかやっぱり1年の集大成とはいえ、もうやっぱり経験したことばっかりだけじゃなくて、やっぱその先の部分、で今まではやっぱりきっと人に頼ってて、やっぱり2人3人で行ったりとかすると、食事もねもらえたり、水ちょうだいだとかってこととか、アイディアも助け合うこともできるよね。そうね、それがやっぱり自分一人になった時にかなり追い込まれて、追い込まれた先のものが見えたっていうのが今回、いやもうそうなんですよ。だから本当は屋久島の大自然の深いとこを探りたいっていうのがテーマだったのが、全然自分の内側っていうのが知れたっていう、そんな。やっぱ旅ってね、そういうのを知れる自分自身と向き合う時間っていうのも一つ旅の醍醐味だとは思うので、そうですね。今回かなりいい経験してきたんやろうなって、見てて思いました。すごい羨ましくも思いましたよね。ありがとうございます。ジョージの今回のタイトル何でしたっけ？何でやったかな長すぎて。屋久島をしゃぶり尽くすディープトレイル。ディープトレイル。屋久島をしゃぶり尽くすディープトレイル。をぜひですね、大和道ジャーナルズで記事として公開しておりますので、皆さんそちらですね、今回ちょっとこのお話聞いていただいたらより見たいなって思っていただけたかなと思うんで、漫画でやっぱこうイラストとかそういったところの方法を使ってジョージなりにものすごく伝わりやすくやっているので、ぜひそちら見ていただきつつ、過去のね、レポとかもそうですね、あると思いますので、そちらも概要欄にリンク貼っておきますので、ぜひ、興味ある方は見ていただけたらなと思います。それではジョージ、ありがとうございました。ありがとうございました。では、最後までご視聴ありがとうございます。ありがとうございます。いつまでよ。おはようございます。宮之浦岳目指してます。これちなみに沖縄岳。すごいな。自分の足元凍りすぎ。よいしょよいしょ。風が強くなってきました。しかしすごい景色。これ宮之浦ね、宮之浦岳。この辺わかりません。大和道ジャーナルズ。